はい、夏の中学生の試合の連戦の時、空いてる時間に、はい、ユニフォームがどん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 臭くなって、やだー、やべえやべえこいつ、何この笑いのレベルついてこれるかな、みんなということで、本日の企画、コーンドリブルタイム対決、イエーイ、どんどん今、本日の企画、コーンドリブルタイム対決、やった、わもう一回いこう、本日の企画でタイムゴール対決、マジで本日の企画でコーンドリブルタイム対決、もっといけよ、スピード対決、わー、あ、オッケーオッケー、で本日の企画でコーンドリブルスピード対決、全部使う本日はこちら見てください、コーン8本用意しました。で、こちらのコーンを使ってドリブルのスピードを対決していきたいと思います。で、タイムは、今日はゆいとくんが測ってくれるんで、うん、そちらのタイムを伝説のキーパー、伝説のキーパーのゆいとくんが測ってくれるんで、ななみちゃんの元カレつけてまあ勝ったね、まあ勝ったねとりあえずまあスピード対決をしていきたいと思います。はい、で種目がタップ、利き足で逆足でアウトサイドだけと足の裏だけで、最後リフティングの6種目で対決していきたいと思います。はい、じゃあそれでは早速やっていきます。とりあえず往復をしていきます。ジグザグで、ジグザグで行って、ジグザグで帰ってくるまでのタイムを競います。で、コーンを倒してしまったら2秒、2秒、プラス2秒で倒したら、うん、倒したらプラス2秒でやっていきたいと思います。え、よし、最後さ、あれ回って帰って、最後のコーンを振り返って、そうでしょ、こう行ってさ、こうじゃなくて回ろう、そうでしょ、そうだよね、何言ってんの、オッケー、最初はグーじゃけぱい、最初はグーじゃけぱい、何番、2で、1いかない、3で、1で、トップバッターバッシュー、2-0タップ、タップのみね。1個目かわしていこうよ、やっぱさ、お前ズルする、いや、いいだろ、いや、そっから行けば、うんのこと残ってた、そうだよ、それすら無駄にする、あ、全然倒れた、全然倒れたのは2秒だよ、そうだよ、おい当たり前、当たり前、当たり前、これぐらい、何秒、発表、11秒11、11秒ね、じゃあ11月11日生まれの皆さん、愛します、違うかじゃあそれでは2番目、ケータ、ケータ、北条ケータOK、ケータ、北条ケータ、え、これさ、もういける、いけいけ、ケータ、北条ケータ、え、よーいどんってこれ言った方がいい、順位スタートしたらもうこいつ早いね、倒すね、レベルめっちゃ高いと思う、倒す、早い、よっしゃ、え、衝撃何秒、俺より早いんだよ、衝撃だろ、タイム11秒22、うわユイとかちょっとやめよう、ちょっと違った、これさ、ビリあれにしよう、一発ギャグにしよう、ね、もうすぐやめよう、さあ、行こう、1位が3ポイントで、2位が2ポイントで、3位が1ポイントで、ポイント制で6種目、ね、うん、で、6種目、ポイント一番低かった人、罰ゲーム、3番目、
ゆいと、お前のその目押しがあれだよね、かかってる。待って、押しちゃった、オッケー。うえー、押さすな。俺2ポイント。で、ケータ1ポイント。ケータ一発で。よし、じゃあ次。チンチンのダウン。じゃあ次、右足。右足は絶対無理だ。あ、右足、利き足。利き足。いきまーす。ゆいと。うわ、うわ、すげえ。よく戻したね。うわ、やば。うわ、うわ、すごい数だけど。よく戻すね。早いんちゃう？うわー、早いんじゃないよ。ちょっとミスった。11秒じゃない、また11秒、3、1。おー、早いよね、ちょっとね、早い早い。いけた。おー、おい、ずるすぎだろ。これ、めっちゃむずいんだけど。いけた、どうぞ。ちょっとでもずるしようとするだーん。いや、危ない。うわ、早い早い、綺麗、しかも。いや、どう、いい勝負だよ。あ、ゆいちゃんの多分反応的、多分こいつはないんだと思う。結果12秒2。まあまあ、マジで11秒3、11秒3、1秒差、うん、じゃあ現在トップ、中野いきます。いくわ。ケータが俺3ポイント、2ポイント、1ポイント。よし。自分のポイント覚えていけ。4だ。3。じゃあ左足、逆足か。逆足いきまーす。速えな、あいつ、うずい。いや、でかい、でかい。マジで焦る、やばい。ミスしない。アッパーの日は、アッパーの日はビデオで。あー、マジ最悪。速えな、あいつ、うずい。記録15秒タイム。逆足焦るわ。オッケー、いいよ。バカンパイ。いや、うわ、落とさんか。倒れてほしかったな。やばい。意外にやっぱみんな体が重すぎて。意外にやっぱみんな、マジ勝っててくれ。13秒7。わー、今ね、13秒か。勝った。危ねえ。いきます。安泰にいきます。なんか、結構めっちゃ焦らない。うまい。あいつ、逆足うめえもん。うまい。うめえ。あ、気持ち悪くだよな。うめえ。危ない。あー、うまいわ。勝った。オッケー、マッシュビリじゃね。12秒40。あ、1、でかっ。3ポイント、7ポイントだ。6。やべえ、俺中間ポイント発表します。ケイタ5ポイント、俺6ポイント、中7ポイント。次はアウトはいくよ。いきます。
倒れねえ。え、お前後ろ足が立ってんのか。早いねこれは。うまい。ダメだか。記録10秒18。12秒55。どうした、惜しかった、勝った、危ねえ。でかいでかい。マジか。投げろ投げろ投げろ。ああ。よしよし、でかい。ああ。でけえ。マジでけえ。最後まで諦めないっすね。大事。さい。うん。さい。うま。終わった。ああ。言うてお前まだ。記録16秒45。3ポイント2だから俺7、俺9、さっき何だっけ、3、6だった、9、8、これ1位になるかならないから。次は足裏、足裏いきます。むずい、全部足裏。これミスする確率一番でかい、滑るから。うまいっすよ。変えてきてる。いやー、まだまだまだ、よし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 、安牌に行こうぜ、ケイタ。あー帰ってきてる。いやマジか。記録16秒63。それじゃなくてもいいじゃん、足裏だったら。そう、全部足裏だったら。だから、あれでしょ、だからこうやってなくてもいいんでしょ。全員足の裏全部さ。ここさ、滑るんよ、足裏。トップバッターってフルではない。行きまーす。そうなんだよ。うわあーやだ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 、オッケーオッケーだけど、あれが一番早いな。そう、え、そんな、いや、早いと思う。マジ無理だ。いや、早いわ。うわ、これやればよかった。あれだけど、ライン見せてくれた。マジ、記録18秒26。よーし、18秒、18秒26。あれさえなけりゃマジで。行きます。ゆっくり行きます。早っ。うわ、お前やり方変えたやん。きっしょい。三番手の力利用しやがった、キメ。あいつ顔めげだけだぞ、うんこ野郎、クソ。あいざ。どうでしょう。14秒90。さあ、はい、ビディない。ガチミスった。はい、ケイちゃん。今俺11、8。じゃあ終わった。じゃあケイタ1位取った。あ、でも俺はもうないのか。ない。ケイタ1位取ってマシがビリになったわけ。いや、一緒、3対1だから。もう俺一発が考えないやつじゃん。最終種目リフティングなんですけど、今現在現在ポイントが8、11、11なんで、まあ、ケイタ君がちょっと勝ち目がないということでポイント2倍にしよう。やったー。で、その代わりちょっと順番の方をじゃんけんでもう一回ポイント2倍決めていきます。最初はグーじゃんけんぽい、最初はグーじゃんけんぽい。はい、いこうでしょ。3番、2番変わりません。でも落としたらプラス2秒。こう1回ね、1回落としたらプラス。オッケーオッケー。落とすな、これ多分。じゃあいきます。あ、 V がどこでもいいからね。そう、2差なの。20秒92。お前なんでそんなわかんの。いや、でも結構いいんじゃね。いいよね、絶対いいと思う。落とせないことがもう必須だね、これは。うん、ケイタこれマッシュに勝たない時点でもうあれ、ケイタのビリ確定だから。
終わった。頑張れ。まだ2位があるから、2位だったら。ねえ、いや、無理だよ。2位は無理だよ。ポイントプラス。3ポイント。終わった。で、プラス2秒して。それにプラス2秒。24秒35で、プラス2秒で26秒35。じゃあ、ゆっくりいきます。おぉ、どんぐらいでいいかな。あいつうまいな。うまいな、普通にうまいな。はい、超えてない、超えてないよ。超えてないし、倒したし。まあいいよ、まあいいよ。とりあえず来い。はい。あれ、これまだ来ないよ。13で。あ、ケータが4。あぁ、わかんない。プラス4秒して。最後終わり方、最悪マジで。こいつのせいで。終わり。31秒32プラス4秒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 プラ
みたいに言うな。なんと言った？またずれ祭りだよ。まあこれが罰ゲームってやつだな。効果助けた。そうだよな。いいっすよ。この企画は本当ドリブル知ってる人には多分分かると思うんですけど、タイムに追われるとやっぱ緊張感って出るじゃん、うん、自分でそういう緊張感を作り出せるんで、これは自主練には持ってこいの、持ってこいの、間違いない企画なのかなっていうふうに思います。やっとけばよかったね、現金で。うん、マジ現金の時やっとけばよかった。しかもあれだもんね、数字で分かるからね、上手くなったかどうかが。そう、数字で、数字で分かるし、例えばこれをじゃあ次顔上げてやるとか、まあいろいろもうちょっとでも当たったらある。そう、ちょっとでも当たらないようにするとか、うん、ちょっとも当たらないようにするとか、うん、まあやりようは本当上手くなるためにやりようはいくらでもあると思うんで、もうぜひ皆さんも真似してほしいなと思います。うい、この動画が面白いと思ったらチャンネル登録、高評価、ぜひぜひよろしくお願いします。じゃあ次の動画、試すぎ。じゃあ次の動画で、ね